2627列車が接近です。3線の639列車、小泉線741列車への接続をお願いいたします。上りホームで到着です。お忘れ物ございませんようお気をつけください。2番線に到着の電車は18時8分発羽生方方面各駅停車先行きです。次の電車は当駅始発の月行きです。発車となります。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけして申し訳ございません。発車までご乗車になってお待ちください。1番線に停車しておりますのはこの線続行きで、ご利用のお客様は1番線方面へとお進みください。2番線の電車は当駅始発の月行きです。今日の放送です。1番線係員対応中です。1番線係員対応中です。1番線に停車しております電車はこの線続行きです。ご利用のお客様は1番線方面へとお進みください。続いて発車いたします。車内にお気をつけください。黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。黄色い点字ブロックの2番線の電車は当駅始発の久喜行きです。